僕は学内のバンドサークルで、パープルバブルというバンドを結成して、そのパープルバブルの仲間と共に人生をかける決意をしました。慶応に入って変わった価値観です。ちょっともう一回いいですか。私は慶応に入っていろんな人と出会ったり、いろんな経験をしたことで、今まで持っていた自分の価値観が大きく変わって、王道の道を進んでいくよりも、自分の心に正直に自分がやりたいこと、自分が好きなことを追求していきたいなと思うようになりました。建築をすいません。私は建築環境工学を専攻しています。建築をデザイン・設計する、建築を評価・解析する、建築を人々と調和させるという三軸の広がりの中で、建築を人々を取り巻くシステムとして捉える学びを得ることができました。